こちら大分県由布市湯布院町です。こちら避難所となっている湯布院小学校には昨日の夜10時の時点でおよそ1000人の方々が自主避難に訪れました。ですが皆さん朝になると一斉に自宅に戻り、家の中の様子を見たり片付けを行ったそうです。なのでこの避難所にはほとんど自主避難で来られた方々の姿はなかったということです。ですがこれから夜を迎えるということで、この小学校のグラウンド駐車場にもたくさんの車が戻ってきています。避難所にもたくさんの方々が戻ってきています。避難所を開設して2日目の夜を迎えるにあたって、この小学校の保健室に臨時の診療所を設置しました。地元の大学病院のスタッフたちが避難住民の健康のチェックを行うそうです。ここ湯布院町ではまだまだ余震が続いています。時折強い揺れがあります。避難住民の方々も余震に注意している状況です。